今日も一日ご苦労様でした。このチャンネルはあなたを心地よい睡眠へと誘う朗読チャンネルです。古典文学と関連する物語が心地よい眠りへと誘います。この動画は古典文学オリジナルストーリーを5話お届けします。当チャンネル眠りの語り部ではあなたの夢のお供になる物語をご用意していますので、深い眠りへと旅立つ前にぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それではおやすみなさい。静寂の叫び。かつて深い森の中にひっそりと佇む古い館があった。その館は何世紀にもわたって多くの物語を見守ってきた。そして今、その静寂を破る新たな物語が始まろうとしていた。主人公はエリオット、若き作家である。彼は都会の喧騒から逃れ、この隠れ家のような館で静かに執筆活動に励むことを選んだ。エリオットは古典文学に深い愛情を持ち、その普遍的なテーマと言葉の美しさに魅了されていた。彼の目指すのは時代を超えて人々の心に響く作品を生み出すことであった。しかし、エリオットの前に立ちはだかる問題があった。それは創作のインスピレーションを失い、言葉が紙の上で静かに叫ぶ声を見つけ出せないことだった。彼は自分の内なる声と対話し、真の創作活動の意味を見出そうと奮闘していた。エリオットにとって、この問題は単なる執筆の停滞ではなく、自己の存在と向き合う旅の始まりを意味していた。この静かな館と、それを取り巻く森は、エリオットの冒険の舞台となる。彼は、古典文学が教えてくれる、普遍的な真理を探求し、自己の内面に眠る、創造性の源泉を見つけ出そうとする。そして、その過程で彼は、試練と困難、そして予期せぬ出会いに直面することになるのだった。この物語、静寂の叫びは、エリオットの内面的な旅と、彼が直面する挑戦、そして古典文学が今日の私たちにもたらすメッセージを探る物語である。それは、言葉が紡ぎ出す静かな叫びが、時には最も強く、心を打つことがあるという物語なのだ。エリオットの物語は、静筆に包まれた古建ての一室での孤独な執筆活動から緩やかに展開していく。彼の日々は内なる声を追い求め、古典文学の普遍的なテーマを現代に息づかせることへの情熱によって彩られていた。この情熱は彼が直面しているインスピレーションの不在という大きな挑戦を乗り越えようとする動力源であった。エリオットの心は創作への情熱と信仰が停滞してしまうほどの深い挫折感との間で揺れ動いていた。この困難な時期にエリオットは館の奥深くにある図書室で古い手記を発見する。その手記は何世紀も前にこの館に住んでいたとされる謎めいた作家によって書かれたものであり、ページをめくるごとにその作家が直面した試練、愛と喪失、そして創作への揺るぎない情熱が明らかになっていく。エリオットにとって、この古い手記は過去と現在をつなぐ架け橋のようなものであり、彼の創作活動に新たなスパークを与えた。さらに、エリオットの人生には予期せぬ出会いが訪れる。森の中で、リリアンという名の若い女性画家との運命的な出会いである。リリアンもまた、自分のアートを通じて、普遍的なテーマを表現しようという情熱を持っていた。二人の芸術家は互いにインスピレーションを与え合い、エリオットはリリアンから新たな視点を学ぶ。リリアンの存在はエリオットにとって創作活動だけでなく人生においても重要な変化をもたらした。エリオットの旅は古典文学のテキストが教えてくれる普遍的な真理を探求することから現代の生活においてそれらをどのように適用できるかを模索する新たな段階へと進む。リリアンとの出会いと古い手記からの教訓は、エリオットにとって試練と困難を乗り越え、自己の内なる声を強化するための貴重なギフトとなった。
彼は自分の創作の旅を通じて自己発見のプロセスを深め、古典文学が現代にもたらすメッセージを再解釈することで、新たな作品を生み出すインスピレーションを見出した。この過程で、エリオットは創作という行為が単に物語を紡ぎ出す以上のものであることを再認識する。それは自分自身の内面と対話し、経験や感情を通じて普遍的な真理を探求し、共感を呼び起こす言葉を紡ぎ出すことであった。エリオットとリリアンの関係は、彼に新たな創作の視野を開き、二人が共に成長し、お互いのアートを通じて、普遍的なテーマを探求する旅を続けることを可能にした。この物語の発展段階は、エリオットの内面的な葛藤と成長、そして彼の創作旅行が新たな段階に入ることを示している。彼は古典文学の教えを現代の文脈で再解釈し、自己の内面から湧き出る言葉を通じて、読者に共感と洞察を与える作品を作り出すことに成功する。エリオットの旅は、創造性の探求と自己発見の物語であり、彼が直面する挑戦を乗り越え、自分だけの声を見つけ出す過程を描いている。エリオットの創作の旅は、そのクライマックスに差し掛かり、彼の人生において、最も試練に満ちた瞬間へと導かれる。リリアンとの深い交流と、古い手記から得たインスピレーションを胸に、新たな作品に取り組み始めた彼は、自らが描く物語の中で、主人公が直面する深い悲しみと絶望のシーンに取り組む。この過程で、彼は自分自身もまた、創作における孤独感と疑念に苛まれることに気づく。この重なり合う現実と創作の世界は、エリオットに自分自身との深い対話を強いる。彼は突然、自分の内なる声を見失いかけていることを自覚する。創作活動は、かつて彼に無限の喜びを与え、自己表現の手段であった。しかし、今、彼は自分の作品が本当に意味するもの、自分の声が本当に伝えたいメッセージが何なのかを問い直さざるを得なくなる。この時点でエリオットは、自分の創作に対する理解が変化していることを悟る。創作活動は単に物語を紡ぎ出す行為以上のものであり、深い内省と個人の経験や感情を普遍的な真理に昇華させる過程だという認識に到達する。この内面的な葛藤はエリオットにとって重要な転換点となる。彼は自分自身の声を再発見し、それを作品に反映させるために、これまで避けてきた自分の過去の記憶や感情に直面する決意をする。彼は自分の心の奥底にある恐れや疑念に立ち向かい、それらを乗り越えることで本当の自分自身と向き合う勇気を持つ。この過程でエリオットは自己の限界を超え、創作活動を通じて自己の深い部分に触れる経験をする。リリアンとの関係も、この試練の中で、エリオットにとって大きな支えとなる。彼女の視点と経験は、彼の創作に新たな次元をもたらし、彼女の存在が彼に与える影響は計り知れないものとなる。二人の間の創造的な対話は、エリオットが自分の内なる声を再び見つける手助けとなり、彼の作品に深みと多様性を加える。このクライマックスを通じて、エリオットは、創作とは自己の内なる探求であり、それを通じて自分だけの独特な声を見つけ出し、それを用いて普遍的な真実を伝えることであるという深い理解に到達する。彼は自分の作品において真実を語ることの重要性を再認識し、そのプロセスがいかにして人々の心に響くかを深く理解する。エリオットの物語は、彼が自分自身の静寂の叫びを見つけ出し、それを言葉にして世界に向けて放つ旅であった。彼は古典文学の普遍的なテーマと現代の感情を融合させた作品を完成させ、この作品は彼自身の内面的な旅を反映したものとなり、読者に深い共感と洞察を与える。エリオットの新作がついに世に問う時が来た。この作品は彼の内面的な葛藤と成長、そして彼が古典文学から学んだ普遍的なテーマの理解が見事に融合したものであった。
彼の創作物は、その繊細な筆致と深い感情の表現を通じて、読者に強い共感を呼び起こし、エリオットはついに自分だけの独特な声を見つけ出し、それを通じて人々に影響を与えることができたのだ。この成功はエリオットにとって単なる創作活動の勝利以上の意味を持っていた。それは自己の疑問と不安に打ち勝ち、自分自身との和解を果たしたこと、そして内なる静寂の叫びを言葉にして、世界に響かせる力を手に入れたことを意味していた。彼の作品は現代社会における人間の孤独や絶望、そしてそれらを乗り越えた時の希望と再生を古典文学が持つ普遍的なテーマとつなげて表現していた。エリオットは自らが経験し学んだことを読者と共有することで彼らの心に深く響くメッセージを伝えることに成功した。リリアンとの関係もこの一連の出来事を通じて新たな段階に入った。二人の芸術家としての結びつきは彼らの創作活動において互いに大きな影響を与え、お互いを深く理解し、支え合う関係へと発展した。リリアンのアートとエリオットの文学は異なる表現形式を通じても同じ普遍的なテーマを探求し、それを通じてより広いオーディエンスに響く作品を生み出すことに成功した。二人は互いの創作活動に新たな視点をもたらし、お互いの作品を通じて人々に深い感動を与えることができた。エリオットはこの創作の旅を通じて、創作とは自己の内面と向き合い、自己を超えることを恐れずに深い真実を追求することであるという教訓を学んだ。彼は自分の作品が読者に与える影響を深く認識し、作家としての役割と責任を新たに理解する。作品を通じて伝えるメッセージの力と、それが人々の心に与える影響の大きさを体験することで、彼はより一層言葉を選び、思考を深めるようになった。最終的に、エリオットは自分の作品を通じて、古典文学の美しさと普遍性を伝え続けることを決意する。彼の創作の旅は、内なる静寂の叫びを大きな声に変えることのできる力を示し、創作活動が個人、そして社会にもたらす変化の可能性を明らかにした。エリオットはこれからも自分の内なる声に耳を傾け、新たな作品を世に送り出していくことで、読者たちに響きを与え続けるだろう。エリオットの旅は一つの節目に達したが、彼の創作の道はこれからも続く。彼の物語は、創作の力とは、内なる世界と外の世界をつなぐ架け橋であり、時を超えた普遍的な真実を伝える手段であることを教えてくれる。そして、エリオット自身もまた、この経験を通じて成長し続けることで、自己の限界を超えた場所に、新たな可能性を見出すのであった。エリオットの物語の結末は、新たな創作の成功と、彼の自己発見の旅の完結を見る。彼の最新作は、古典文学の普遍的なテーマを、現代に息づかせ、読者たちからの熱烈な称賛を受ける。この作品を通じて、エリオットは、自らの内なる疑問と不安を乗り越え、独特な声を見つけ出し、作家としての地位を確立する。彼の新作発表会は多くの読者、批評家、そして他の作家たちが集まる盛大なものとなった。エリオットはこの場を借りて自分が経験した創作の旅とそれがいかに自己の変化につながったかを語る。彼の言葉は多くの人々に共感とインスピレーションを与える。エリオットの物語は創作の苦悩と喜び、そしてそれを通じて得た自己認識の価値を鮮やかに描き出す。リリアンとの関係はエリオットの創作活動と同じく新たな段階へと進んだ。二人は互いの創作活動に影響を与え合うだけでなく、深い精神的な結びつきを持つようになる。リリアンのアートはエリオットの文学作品と並ぶ形で展示されることもあり、二人の創造的な共同は異なるメディアを通じても普遍的なテーマを探求する新しい可能性を示唆する。彼らの関係はお互いにとって創造性の源泉であり続ける。エリオットは自分の創作活動を振り返りながら
古典文学のテキストが今日の私たちにどのように響くか、その普遍的なメッセージがどのように現代社会に適用されるかを考える。彼は自分の作品を通じて古典文学の美しさとそのテーマの普遍性を伝える使命を再確認する。エリオットの作品は過去と現在をつなぎ、読者に深い感動を与える橋渡しの役割を果たす。彼の物語の結末は創作の旅と自己発見の過程がもたらした変化と成長を祝福するものである。エリオットは内なる世界と外の世界をつなぐ架け橋としての創作の力を深く理解し、自分自身と読者たちに新たな視野を開く。彼はこれからも創作の旅を続け、内なる声に耳を傾けながら新たな作品を世に送り出していくことを誓う。エリオットの物語は、創作とは自己の内なる世界と向き合い、それを超えて外の世界に影響を与える行為であることを示して終わる。彼の旅は個人の成長と変化がいかにして創造性に影響を与え、その逆もまた真であるかを描き出す。エリオットは自分の限界を超えた場所に新たな可能性を見出し、作家としての役割を全うすることで、読者たちに希望とインスピレーションを提供し続けるのであった。愛の形而上学。かつて古代の街角にひっそりと佇む古書店があった。この店は時代を超えた古典文学のコレクションで知られ、多くの物語愛好家たちが訪れる場所だった。店の中には愛と損失、勇気と成長といった普遍的なテーマを探求する古典作品が壁一面の棚に並んでいる。この古書店はまるで別世界への入り口のように訪れる者たちを過去の時代へと誘う。主人公はソフィア、この町に住む若き学生である。彼女は哲学を専攻し、特に愛の形而上学に関する研究に情熱を傾けていた。ソフィアは愛の本質を理解し、その普遍的な価値を現代の人々に伝えることを目指している。彼女は古典文学の中に愛の真実を見つけ出そうと、この古書店を訪れるのが日課だった。ある日、ソフィアは古書店の最も隅にある、埃に覆われた一冊の古い書物を手に取る。その書物は愛の形而上学と題された見たこともない古文書だった。この書物は愛に関する深遠な議論と過去の偉大な思想家たちが残した言葉が記されている。ソフィアはこの古文書に強く惹かれ、それを読むことで新たな発見をすることになる。しかし、この古文書はただの書物ではなかった。それはソフィアに愛の本質を探求する旅へと導く鍵であり、彼女の人生に大きな転機をもたらすことになる。ソフィアは愛の真実を求める旅を始めることになり、この過程で試練と困難に直面する。しかし、それと同時に予期せぬ出会いと深い絆を結ぶことにもなるのであった。この物語愛の形而上学は、古典文学が時代を超えて人々に伝える普遍的なメッセージと、愛の多様な形を探求する旅を描く。ソフィアの旅は、愛の真実を探求することで、彼女自身の内面と向き合い、自己の成長と変化を遂げる過程を通じて、読者に深い感銘を与えることになる。ソフィアの旅は、その古い書物愛の形而上学のページをめくることから始まった。彼女は愛についての古典的な理論と現代の解釈の間に橋を架けることに情熱を燃やしていた。この書物は過去の哲学者たちが愛に対して持っていた深い洞察と愛の本質に関する彼らの思索を記録している。ソフィアはこれらの思想が現代の愛の理解にどのように貢献できるかを探求することを目指していた。旅の始まりとしてソフィアは自分の研究をさらに深めるために歴史上の偉大な愛の物語を再訪することに決める。彼女は古典文学に登場する愛の物語を現代の視点から分析し、それらが今日に伝える愛の普遍的な価値を明らかにしようと試みる。
その過程で、ソフィアは愛に関する様々な形態と表現を発見し、それらが人間の経験においてどのような役割を果たしているかを理解するようになる。しかし、この知的な旅は試練と困難を伴うものだった。ソフィアは愛の理想と現実の間の葛藤、愛を取り巻く社会的倫理的な問題に直面する。これらの問題は彼女が愛の本質についての自身の理解を深め、より包括的な視点を得るための障害となる。その過程でソフィアはトマスという名の若き詩人に出会う。トマスもまた愛とは何か、そして愛が人生にどのような意味をもたらすのかについての自身の探求に取り組んでいた。二人の出会いは偶然のように見えたが、やがて互いに深い影響を与え合うようになる。トマスの死とソフィアの哲学的な探求は、愛に関する新たな理解へと導かれる共同作業となる。ソフィアとトマスの関係は、愛の形而上学を探求する旅において、互いに支え合うサポートキャラクターとなる。二人は愛の真実を明らかにすることで、自分たちの人生と他者の人生において、愛がどのように機能するかを理解する旅を共にする。この発展の段階では、ソフィアは愛に関する自身の理論を深め、それを通じて人々が愛をより深く理解し、より豊かな人生を送ることができるように貢献しようとする。ソフィアとトマスの旅は、愛の本質をめぐる深い洞察とともに、彼ら自身の関係性におけるクライマックスに達する。愛の形而上学を理解しようとする彼らの探求は、互いに対する深い愛情と尊敬に基づいていたが、同時に愛が持つ複雑さと挑戦にも直面することになる。最大の試練は、ソフィアがトマスの死の中に見出した愛の痛みと喪失のテーマを理解し、受け入れることだった。トマスの死は愛がもたらす最も深い感情の表現であり、それは時に美しく、時には切なく、愛の持つ二面性を浮き彫りにする。ソフィアは愛の喪失と再生についてのトマスの視点から、愛の形而上学における新たな層を発見する。この発見はソフィアにとって重要な意味を持つ。彼女は愛の経験が人間の成長と発展に不可欠であること、そして愛を通じてのみ、真の自己理解に達することができるという真実に気づく。ソフィアとトマスは愛の苦しみを乗り越えることが、より深い愛を理解する鍵であることを学ぶ。このクライマックスを通じて、二人の関係は新たな段階へと進む。彼らは愛の持つ力と脆さを受け入れ、互いに対する理解と共感を深める。ソフィアはトマスと共に愛の様々な側面を探求する過程で、愛の形而上学に関する自身の研究を完成させる決意を固める。彼女はトマスとの経験を通じて得た洞察をもとに、愛の本質についての新たな理論を構築する。この試練と困難を乗り越えたことは、ソフィアにとって重要な自己発見の旅であり、愛に関する彼女の理解を一層深めるものとなる。彼女とトマスの物語は、愛の多様性と普遍性を探求することの重要性を読者に強く印象づける。ソフィアとトマスが共に乗り越えた試練は、二人に新たな理解をもたらし、ソフィアの研究愛の形而上学の完成へと導く。彼女の論文は、愛の本質に関する深遠な洞察と、自身とトマスの経験を踏まえた、愛の新たな定義を提示するものとなる。この研究は、学会で高く評価され、愛に関する現代的な理解に貢献することに成功する。このプロセスを通じて、ソフィアは、愛の経験が個人の成長にいかに不可欠であるか、そして、愛の苦しみさえもが深い洞察と発展を促すことを理解する。彼女の研究は愛が人生において持つ形而上学的な重要性を明らかにし、人々が愛の真実をより深く理解する手助けとなる。ソフィアとトマスの関係もこの経験を通じて変化し、より強固なものとなる。二人は愛を共に探求し、理解することで、お互いにとってかけがえのない存在になる。彼らの絆は愛の多様な側面を受け入れ、
その中にある美しさと真実を見出すことの重要性を象徴している。最終的に、ソフィアの愛の形而上学は、愛に関する哲学的な探求だけでなく、個人的な旅の記録でもある。彼女の研究は、愛が人間経験の核心にあること、そしてそれを理解し表現することが、私たちをより豊かな人間にすることを示している。ソフィアとトマスは、愛の探求を通じて得た知識と経験を、これからも人生と作品の中で活かしていくことを決意する。愛の形而上学の物語は、愛の普遍的なテーマを現代に伝えるソフィアの努力と、その過程での自己発見と人間関係の進化を通じて、読者に愛の真実の探求を促す。ソフィアとトマスの旅は終わりを告げたが、彼らの物語が示すメッセージは、時間を超えて響き続ける。ソフィアの愛の形而上学の研究が完成し、学会に認められるに至り、彼女の人生は新たな段階へと進む。彼女の研究は、ただの学術論文にとどまらず、多くの人々に愛の深い理解とその普遍性を伝えることに成功する。ソフィアとトマスの経験を通じて探求された愛の多面性は、読者に愛の新たな視点を提供し、それぞれが自身の愛の経験を再考するきっかけを与える。彼女の研究の公表を機に、ソフィアは愛の形而上学に関する講演会やワークショップを開くようになる。これらの場では、彼女は自身の研究成果を共有し、参加者と愛についての対話を深める。これらの活動は、愛の理解を深めるコミュニティの形成に貢献し、多くの人々に影響を与える。トマスもまた、彼の詩を通じて愛の探求を続け、ソフィアの研究と彼の芸術作品が互いに影響を与え合う関係性はより一層深まる。二人は愛に関する自身の理解を社会に広め、他者の愛の探求を支援する役割を果たす。結末として、ソフィアとトマスは愛の普遍性とその変わりゆく性質についての深い理解に到達し、彼ら自身の関係も新たな高みに達する。彼らは愛の経験が個人を成長させ、人生に豊かさをもたらすこと、そして愛を通じてのみ、真の自己理解と相互理解が達成されることを認識する。愛の形而上学は、ソフィアとトマスの旅を経て、愛に対する新たな洞察を読者に提供する。愛の形而上学の探求は、個人の旅であると同時に、私たちが共有する普遍的な経験でもある。この物語は、愛の真実を求めるすべての人々に、希望とインスピレーションを与える。ソフィアとトマスの物語は、終わりを迎えたが、彼らが残した愛のメッセージは、時を超えて、多くの人々の心に響き続けるであろう。孤独なる魂。かつて雄大な山々に囲まれた静かな村があった。この村には時代を超えて語り継がれる古典文学のような美しい風景と深い伝統が息づいている。しかし、この平和な村にも孤独な魂が存在した。その名はレオン、若き画家であり、彼の心は深い孤独に包まれていた。レオンは自然の美しさを愛しながらも人々と心を通わせることができずにいた。彼の絵画は彼自身の孤独とそれを乗り越えようとする情熱を映し出している。レオンにとっての最大の問題は自らの内なる世界と外の世界との間に横たわる深い溝をどうにかして埋めることだった。ある日、レオンは自分だけの孤独を乗り越え、人々とのつながりを見つける旅に出る決意をする。彼の目的は自分の絵画を通じて人々の心に触れ、孤独から脱却することだった。しかし、この旅は簡単なものではなく、レオンは多くの試練と困難に直面することになる。レオンの旅は自然の中での孤独なスケッチから始まる。彼は山々、森、川を旅し、その美しさをキャンバスに捉える。
しかし、彼が描く絵は、どこか満たされない感情を表しており、見る者にも、それが伝わってしまう。レオンは、自分の絵画が人々の心を動かすには、単に、外の世界の美しさを捉えるだけでは、不十分であることを悟る。この物語孤独なる魂は、孤独とは何か、そして、それを乗り越えることの意味を探求する、レオンの旅を描く。彼の絵画は、彼自身の内面の探求と、外の世界との関係を築く試みを象徴しており、古典文学が持つ、普遍的なテーマ、愛、喪失、成長を反映している。レオンの物語は、孤独を抱えるすべての魂への慰めと、内なる光を見つけ出す旅への招待である。レオンの旅は、彼の孤独な魂を癒し、他者とのつながりを築く試みから始まった。彼は自分の絵画を通じて人々との間に架け橋を作ることを目指していた。しかし、この過程は多くの試練と困難を伴うものだった。レオンは自然の美しさを捉えるだけではなく、その美しさが人々の心にどのように響くかを理解する必要があった。旅の途中で、レオンはエマという女性に出会う。エマは村の小さなカフェを営む陽気な女性で、彼女の笑顔はいつも人々を温かく迎え入れていた。エマとの出会いはレオンにとって大きな転機となる。彼女はレオンの絵画に興味を持ち、彼の作品をカフェで展示することを提案する。この提案はレオンにとって初めての公の場での展示となり、彼の内なる世界を外に開く大きな一歩となった。展示会の日、レオンの絵画は多くの人々の目に触れる。訪れた人々は、レオンの作品から感じる情熱と孤独、そして美しい自然への愛を共感し、多くの人々が彼の絵画に心を動かされる。この経験を通じて、レオンは人々と心を通わせることの大切さを学び、自分の絵画が他者にどのような影響を与えるかを理解し始める。しかし、レオンの旅はまだ終わりではなかった。彼は人々とのつながりを深めるためには、さらに自分自身を理解し、自分の感情を素直に表現する勇気が必要であることを悟る。エマとの出会いと展示会での成功は、レオンに新たな試練と困難を乗り越える勇気を与え、彼の旅はさらに深い自己探求へと進んでいくのであった。これまでの旅で、彼は多くの人々と出会い、自然の美しさを追求し、その過程で自分自身との関係を再評価してきました。しかし、エマとの出会いや展示会での成功にもかかわらず、彼の内なる孤独感は完全には解消されていません。レオンは自分のアートを通じて他者と深いつながりを築こうと努力してきましたが、批判的な声に直面することで、彼の探求は新たな段階に入ります。この批判的な声は、レオンが参加したある展示会での出来事から生じます。展示会では、レオンの作品が多くの来場者から称賛を受ける一方で、ある評論家からは厳しい指摘を受けます。評論家は、レオンの絵画が自然の美しさを捉えているものの、人間の感情の複雑さや深さを表現するには至っていないと批評しました。この批判は、レオンにとって大きな衝撃となり、彼の創作活動における目的とアプローチを根本から見直すきっかけとなります。この批判に直面したレオンは、孤独というテーマをより深く掘り下げることを決意します。彼は孤独が人間の感情の一側面であるにもかかわらず、それがどのように美しさや複雑さを内包しているかを表現することに挑戦します。レオンは新たな作品シリーズに取り組み始め、この過程で自分自身の内面と向き合い、これまで避けてきた感情や思い出と対峙します。新たな作品において、レオンは孤独を題材にしながら、それを通じて人々が共感し、つながりを感じられるようなアプローチをとります。彼は人々が自分自身の孤独を受け入れ、それを乗り越えることで、より豊かな人生を送ることができるというメッセージを込めます。レオンの新作は人間の脆弱性と強さ、喜びと悲しみ、孤独とつながりが織りなす
複雑なテープストーリーを描き出します。この作品群の中心となるのは、レオンが自身の孤独を抱えながらも、それを通じて内なる力を見出し、他者との深いつながりを築いていくプロセスを象徴する作品です。レオンは孤独という感情を正面から受け入れ、それを創造的なエネルギーに変えることの価値を訴えます。このプロセスを通じて、彼は自分自身のアイデンティティとアートにおける真の使命を見つけ出します。最終的に、レオンの新たな作品は、再び展示され、前回の批判を受けた人々も含めて、多くの人々から高い評価を受けます。彼のアートは、見る者に深い共感と感動を与え、レオン自身も、アーティストとして、新たな高みに達します。この成功を通じて、レオンは自分自身と和解し、孤独という感情を新たな視点から捉え、それを力に変えることができるという確信を深めます。彼は深い孤独との対峙を経て、最終的に自己需要と他者との深いつながりを見つけ出すことに成功します。この変化は、レオン自身だけでなく、彼の周りの人々にも、肯定的な影響を与え、彼のアートがコミュニティに与える影響の大きさを示しています。レオンの新しい作品シリーズは、彼の心の奥深くにある孤独と向き合い、それを創造的な力として変えた結果生まれたものです。これらの作品は、彼が経験した心の旅を反映しており、人間の内面の複雑さを深く掘り下げています。レオンは自分の絵画を通じて孤独ながらも美しい人生の瞬間を捉え、それを見る者と共有することで孤独を超えたつながりを築くことを目指しました。この新しいアプローチは地域社会での彼の地位を大きく変えます。かつては孤独と苦悩を抱えたアーティストと見られていたレオンは、今や深い感動を呼び起こし、人々を互いに近づける作品を生み出すことで尊敬されるようになりました。彼の展示会は単なる芸術の展示以上のものとなり、人々が自分たちの感情について話し合い、共感し合う場となっています。特にエマとの関係はレオンの変化を象徴しています。エマはレオンの旅の始まりから彼を支え続けてきた人物ですが、レオンの変化とともに彼女自身も成長し、二人の関係は以前よりも深く意味のあるものになります。レオンのアートを通じて、二人は孤独を乗り越え、より強い絆で結ばれるようになります。エマのカフェは、レオンの作品を通じて人々が集まり、つながりを感じる場所となり、コミュニティの中心的な場所となります。この時点で、レオンは自分のアートが人々に与える影響の大きさを実感します。彼の作品は個人の内面の探求だけでなく、人々が互いにつながり、理解し合う手段として機能しています。レオンは孤独が人間に与える影響を肯定的なものに変えることができるという確信を深め、自分のアートを通じてそれを実践します。最終的にレオンは自分自身との和解を達成し、孤独を自己表現と成長の源泉として受け入れます。彼の物語は孤独との向き合い方を変えることで人生における新たな可能性を見出すことができるというメッセージを伝えます。レオンの旅は自分自身との和解だけでなく他者との深いつながりを築くことの価値を示して終わります。レオンの物語が終わる頃、彼は自分の経験を通じて得た洞察を自分の作品を通じて共有し続けます。彼のアートは孤独という普遍的な経験を通じて自己発見と他者とのつながりを探求する全ての人々に対する希望のメッセージとなります。レオンの物語は終わりますが、彼のアートは人々が自分自身との和解を見つけ、互いに深いつながりを築くためのインスピレーションを提供し続けます。アトリエで過ごしたある夜、レオンに訪れた洞察は、彼の人生とアートにおける転換点となります。孤独をただの苦悩の源ではなく、創造性の糧として受け入れることで、彼は自分自身だけでなく、周囲の人々にもポジティブな影響を与える作品を生み出す力を得ました。
レオンの新たな絵画は、孤独から生まれた内省的な叫びではなく、内面の平和と人間関係の美しさを称える賛歌へと変わります。地域社会で開催された展示会では、レオンの変化を最も近くで見守ってきた人々から、彼の作品に対する深い理解と称賛が寄せられます。このような反響は、レオンが自己と他者との関係において大きな成長を遂げたことの証です。エマとの関係も、レオンの旅路とともに成熟し、二人は互いに支え合いながら成長していきます。孤独を共有することで、より強固な絆を築くことができた彼らは、孤独が必ずしも人々を分断するものではなく、むしろ理解と成長の機会を提供することを証明します。レオンは自らの経験を通じて、孤独は自分自身を深く知り、他者との真のつながりを築くための重要なステップであるという普遍的な真実を学びます。彼の物語は孤独を経験するすべての魂に対する光と希望のメッセージを伝え、読者に自己需要と他者との深いつながりを求める勇気を与えます。孤独なる魂の物語は幕を閉じますが、レオンの旅は彼の作品を通じてこれからも多くの人々に影響を与え続けます。彼の経験は孤独を受け入れ、それを通じて自分自身と他者との深いつながりを見出すことの価値を時代を超えて語り継がれるでしょう。レオンの成長の物語は終わりましたが、彼のアートとそのメッセージは孤独という普遍的なテーマを通じて未来へと続く希望の明かりを灯し続けます。過去への旅。遥か昔、忘れ去られた時代の記憶が残る古い町に、アレクサンダーという若き歴史家が住んでいた。この町は石畳の路地や古びた建物が、かつての栄光を今に伝える場所。アレクサンダーは、この町の図書館に勤めながら、古典文学と歴史の研究に情熱を注いでいた。彼の問題は、現代の世界が忘れがちな過去の知恵と教訓を、どうにかして人々に伝える方法を見つけ出すことにあった。アレクサンダーは特に時代を超えて人々の心に訴えかける古典文学の価値をもっと多くの人々に理解してもらいたいと願っていた。ある日、アレクサンダーは図書館の最も古い書庫で奇妙な古文書を見つける。その文書は過去への旅と題されたもので、読むものを文字通り過去の時代に連れて行くという伝説があった。好奇心からアレクサンダーはその文章を読み始めると、突然彼の周りの世界が変わり始め、彼は自分が過去の時代にタイムトラベルしていることに気づく。これがアレクサンダーの過去への旅という冒険の始まりだった。この物語はアレクサンダーが過去の時代を旅しながら、古典文学が今日に伝えるべき普遍的なテーマを探求する旅を描く。彼は過去から現代への橋渡しをすることで古典文学の美しさと深いメッセージを新たな世代に伝える使命を担うのであった。アレクサンダーが過去への旅の文章を読み進めると、彼は目の前の世界が霧に包まれ、時間と空間を超えた旅が始まるのを感じた。彼が足を踏み入れたのは中世のヨーロッパ、古典文学が花開いた時代だった。アレクサンダーはこの時代の偉大な作家たちと出会い、彼らの生きた世界を体験する。しかし、この旅は決して容易なものではなかった。アレクサンダーは過去の世界での生活の困難さと時代の違いによる理解の隔たりに直面する。彼は食べ物や衣服、言葉の違いに戸惑いながらも、その時代の人々と交流を深めていく。旅の中でアレクサンダーはイザベラという名の女性に出会う。イザベラはその時代の女性作家であり、彼女の作品は当時の社会における女性の地位や愛について鋭く洞察したものだった。アレクサンダーはイザベラとの対話を通じて古典文学が今日に伝えるべき普遍的なテーマについて新たな理解を深める。イザベラとの出会いはアレクサンダーにとって重要なサポートとなり、
彼の旅において重要な役割を果たす。アレクサンダーは試練と困難を乗り越えながらも、過去の時代から現代への橋渡しをすることの重要性を実感する。彼は古典文学が持つ普遍的な価値を再発見し、それを現代の人々に伝えるための使命を確固たるものとしていく。アレクサンダーの旅は過去の世界での最大の困難と直面することでクライマックスに達する。彼とイザベラは当時の強力な権力者による古典文学の価値と表現の自由への圧迫に立ち向かうことになる。この権力者は彼らの作品が持つ影響力を恐れ、古典文学を通じた思想の伝播を抑えようとしていた。アレクサンダーとイザベラは文学の自由と普遍的なメッセージを守るために公開討論会を開催することを決意する。この討論会は当時の社会における知の交流の場となり、多くの作家や思想家が集まる。しかし、これは同時に彼らにとって大きなリスクを伴う行動でもあった。討論会の日、アレクサンダーとイザベラは古典文学が人類にとってなぜ重要なのか、その普遍的なテーマがいかにして時代を超えて人々の心に響くのかを熱く語る。彼らの言葉は参加した人々の心を動かし、思想の自由と表現の重要性を再確認させる。この公開討論会は権力者にとって大きな挑戦となり、アレクサンダーとイザベラに対する圧力はさらに増す。しかし、彼らの勇気ある行動は時代を超えた古典文学の価値を守るための重要な一歩となる。この討論会を通じて、アレクサンダーは過去の文学が現代に伝えるべきメッセージの普遍性と重要性をより深く理解する。アレクサンダーとイザベラの戦いは過去から現代へ、そして未来へと続く古典文学の継承と保護のための象徴的なものとなる。彼らの行動は文学と思想の自由を守るためには時に勇気ある行動が必要であることを示している。アレクサンダーとイザベラによる公開討論会の後、権力者からの圧力は一時的に増加したが、彼らの行動は遠く離れた地域にも影響を及ぼし、古典文学と表現の自由の重要性を支持する多くの人々を結束させた。この運動は時間が経つにつれて抑圧された声に力を与え、思想の自由のための大きな波を生み出す。最終的にアレクサンダーとイザベラの努力は権力者自身が公の場で彼らの行動の正当性を認めるに至る。この認識の変化は古典文学作品とその教えを守り促進するための新たな基盤を築く。権力者は文学と芸術が社会に与える影響の大きさとそれを抑圧することの虚しさを理解するようになる。アレクサンダーとイザベラの旅は彼らが過去の時代から持ち帰った教訓と経験を現代に生きる人々に伝えることで解決へと導かれる。アレクサンダーは彼らの体験をもとに過去と現在をつなぐ書籍を執筆し、それは多くの人々に読まれるようになる。この書籍は時代を超えた古典文学の教訓を現代に伝え、未来の世代に対する理解と敬意を深める橋渡しとなる。イザベラもまた自身の作品を通じて女性としての声を強く響かせ続ける。彼女の物語は性別に関わらず全ての人が自らの声を持ち表現する権利があることを強調する。この物語の解決は過去への旅がアレクサンダーに与えた最大の贈り物が彼自身の成長と古典文学の普遍的な価値を広めることに貢献したという認識にある。アレクサンダーとイザベラの戦いは個人の力が大きな変化を生み出すことができるという希望を与え、古典文学が未来永劫にわたって価値を持ち続けることを保証する。アレクサンダーとイザベラの過去への旅と彼らの行動が引き起こした変化は古典文学の普遍的なメッセージとその現代社会における重要性を新たな世代に伝えるきっかけとなる。彼らの努力によって過去の英知が現代に生きる人々の心に再び灯され、古典文学への関心が再燃する。
アレクサンダーが執筆した書籍は世界中で読まれ、多くの人々に影響を与える。この書籍は過去の偉大な文学作品が現代の問題に対しても有意義な洞察を提供できることを示し、読者に過去と対話する機会を提供する。アレクサンダーは過去への旅から持ち帰った教訓を生かし、現代の人々が直面する多くの挑戦に対して、古典文学から学ぶことの価値を啓蒙する役割を果たす。イザベラの作品もまた、女性の視点から古典文学を再解釈し、性別に関わらず、すべての人が共感できる、普遍的なテーマを提示することで、広く受け入れられる。彼女は過去の女性作家たちが直面した困難を現代の文脈で語り直し、女性の力と創造性を称える。アレクサンダーとイザベラの物語は、彼らが過去から現代へと持ち帰った教訓が未来の世代に対する理解と敬意を深めることを示す。彼らの旅は時代を超えた古典文学の教えがいかに現代社会に適用可能であるかを証明し、文学が持つ力を未来に伝える。最終的にアレクサンダーとイザベラの過去への旅は彼ら自身だけでなく彼らの作品を通じて接するすべての人々に過去の教訓を未来へと橋渡しする大切さを教える。彼らの物語は終わりを迎えるが古典文学が現代にもたらす光はこれからもずっと輝き続ける。記憶の迷宮。冒頭、私たちはエリオットという若者の静かな日常に足を踏み入れる。彼は深い森の中にポツンと佇む小さな町で育ち、書籍と古い物語に囲まれて生活していた。エリオットはいつも何か特別なもの、彼の日常を超えたものを求めていたが、それが何であるかを知る由もなかった。ある曇った午後、彼の人生は一変する。彼が祖父の遺品を整理していた時、ふとしたことから一通の古びた手紙を見つける。その手紙は彼の先祖からのものであり、数世紀前の日付が刻まれていた。驚くべきことに、手紙にはエリオット宛ての言葉が記されており、彼に対して遠い過去からのメッセージを伝えていた。手紙には失われた家族の記憶と、それを取り戻すための方法についての手がかりが含まれていた。この謎めいたメッセージに導かれるように、エリオットは世界中で最も古く、人々に忘れ去られた図書館を目指す。彼がたどり着いたのは、厚い霧に覆われた山の頂にひっそりと立つ、壮大な建築物だった。この図書館は人類の知識と秘密が蓄えられた場所であり、その歴史は人々の記憶からも消え去って久しい。エリオットが古びた木製の扉を押し開けると、彼を待ち受けていたのは薄暗く無限に広がる書棚の迷路だった。ここは静謐で神秘的な空間であり、時間が止まったかのような静けさが漂っていた。彼は手紙に書かれた指示に従い、この図書館の奥深くに隠された秘密を探し始める。エリオットが探求する中で、彼は図書館の古い番人と出会い、彼らから図書館の歴史や、ここに秘められた知識についての話を聞く。番人たちは、エリオットが探しているものへの手がかりを与えるが、同時に警告もする。この図書館は、ただの書物の集積所ではなく、過去と現在、そして未来が交錯する場所であると。エリオットの旅は、この静謐で神秘的な図書館から始まる。彼がこの場所で遭遇する古の知識と謎は、彼自身の内面と向き合う旅へと、彼を導く。この序章は、エリオットの命の旅路が、一通の古びた手紙によって、どのように変わるか、そして彼がその過程で何を発見するのかを予感させる。エリオットが薄暗い図書館の通路を進むにつれ、彼の目の前には無数の書棚が立ち並び、その間を縫うように細い通路が続いていた。彼は自分が古の図書館の中心へと歩を進めていることを感じ取ることができた。壁一面には時を超えた様々な文明の知識が記された書物が並び、
それらはエリオットにとって未知の世界の扉を開く鍵のように思えた。彼は手紙に記されていた指示に従い、図書館の奥深くへと向かっていた。その途中で彼はふとしたことから一冊の古い本に目を留める。この本は他のどの書物とも異なる古さと重厚さを持ち、金箔で飾られた装飾が施されていた。エリオットがその本を手に取ると、本がふわりと開き、中から一枚の古い地図が現れた。この地図は彼がこれまで見たことのない奇妙な記号と道筋が描かれており、迷宮への道を示しているように思えた。彼は地図を手に取り、細かく描かれた道筋をたどり始めた。地図には図書館の奥深くに隠された記憶の迷宮への入り口が示されていた。地図には複雑な迷路、隠された場所、そして彼が直面しなければならない試練が記されていた。エリオットはこの地図がただの案内書ではないことをすぐに理解した。それは彼自身の内面と向き合い、乗り越えるべき障壁を示していたのだ。彼はこの地図が自らの過去を探求する冒険への第一歩であることを悟り、その謎を解き明かす決意を固める。彼は図書館の中をさまよい、地図に記された道筋をたどりながら自分自身との対話を深めていく。彼が歩む道は時に迷いや困難に満ちていたが、それは彼にとって新たな発見への道ともなっていた。地図に示された道筋をたどりながら、エリオットは古の図書館の秘密を少しずつ解き明かしていった。彼は図書館の中に隠された古い記録や文章を発見し、それらから人類の過去とその知識の断片を学んでいく。また、彼は図書館の奥深くにある隠された部屋や秘密の通路を見つけ出し、それらが記憶の迷宮へと続く道であることを知る。この地図を手に入れたことで、エリオットは自らの過去を探求する冒険に出ることを決意する。彼は地図が示す謎を解き明かし、迷宮の入り口を探し出すために図書館の中をさまよい続ける。この旅は彼にとってただの物理的な探求ではなく、自身の内面と向き合う精神的な旅でもあった。エリオットのこの冒険は彼自身の過去との対話であり、忘れ去られた記憶を取り戻すための試みだった。彼は自分がこれまで知らなかった自分自身の一面と出会い、自己発見の旅を続けることになる。エリオットが図書館の複雑な迷路を抜け、地図に導かれるままに深く進んでいくと、やがて彼の前に壮大な扉が現れた。この扉は周囲のどの書物や装飾とも異なる古代の文様が施された重厚な作りで、まるで異世界への入り口のように彼を圧倒した。扉には時間を超えた彫刻が施されており、その文様は彼の心に深い響きを与えた。エリオットは直感的に、この扉の向こうには彼が探し求めていた秘密と忘れ去られた記憶が隠されていると感じ取った。エリオットは手に持つ地図を再び確認し、扉に刻まれた文様を一つ一つ丁寧に観察した。彼は地図上に示された謎の一つが、この文様に関連していることに気づき、解読を試みる。時間をかけて文様と地図の謎を解き明かしていくうちに、彼は扉を開く鍵を見つけ出す。それは単なる物理的な鍵ではなく、文様に隠された知識と古代の言葉を理解することであり、この知識がエリオットの心と魂に新たな扉を開いた。扉がゆっくりと開くと、エリオットの目の前に広がったのは、想像を超える新たな世界だった。彼が足を踏み入れたのは、無数の光と影が交錯する神秘的な空間で、そこは時間と空間が曖昧になったような不思議な感覚を覚えさせた。この空間は記憶の迷宮の入り口であり、エリオットは自分自身の恐れと直面し、過去の影と対話することになる。迷宮の中でエリオットは自分自身の試練に直面する。彼は迷宮が彼に課す様々な謎や課題に挑むことになり、それぞれの試練を通じて彼は自分自身の内面に潜む恐れや不安と向き合う。これらの試練は彼の精神を鍛え上げ、彼を成長させるためのものであり、
エリオットはそれぞれの課題を乗り越えることで自分自身の強さという気を発見する。エリオットが迷宮を進むにつれ、彼は忘れ去られた記憶の断片と再会し、過去の自分と対話する機会を得る。彼はこの迷宮が単なる物理的な空間ではなく、自分自身の内面と向き合う場所であることを理解する。迷宮の中で遭遇する試練や謎は、エリオットが自分自身を深く理解し、過去の傷を癒し、失われた記憶を取り戻すための手がかりとなった。エリオットは自分自身の限界を超える旅を続け、秘密の扉を開く勇気と知恵を見出す。彼は記憶の迷宮を通じて自分自身の過去と再びつながり、忘れ去られた記憶と向き合う強さを持つことを学ぶ。この旅は彼にとって自己発見と成長の過程であり、彼はこの試練を乗り越えることで新たな自分自身を発見するのだった。秘密の扉を抜けたエリオットは迷宮のさらに奥深く、一辺の楽園のような庭園へと足を踏み入れる。この庭園は迷宮の中でも特に静寂が支配する場所で時間が止まったかのような穏やかな雰囲気が漂っていた。庭園は豊かな緑に覆われ、色とりどりの花々が咲き誇り、小川のせせらぎが聞こえてくる。ここは記憶の迷宮の中心に位置する内省と自己発見の場所であり、エリオットにとって忘れ去られた記憶の断片と再会するための聖地だった。エリオットは庭園をゆっくりと歩き始める。彼の心は迷宮の試練を乗り越えたことで平穏を取り戻していたが、庭園の美しさと平和が彼に内面の調和を見出す勇気を与える。彼は自己の過去との対話を通じて自分自身をより深く理解し始める。庭園での体験はエリオットに失われた記憶と向き合うための静かな力を与える。彼が庭園の中をさまよう中、突然幼い頃の記憶が鮮明に蘇ってくる。それは彼がかつて忘れていた幸せな瞬間、家族と過ごした温かい日々の記憶だった。エリオットはこの庭園がただの場所ではなく、彼の過去の記憶と結びついた精神的な空間であることを悟る。彼は庭園の中で見つけた古いベンチに腰掛け、閉じていた心の扉を開き、過去の自分と対話する。この時、彼は自分が失っていた記憶の重要な部分を取り戻し、その記憶が自分の人生においてなぜ重要であったのかを理解する。庭園の中心には古い泉があり、その水面は鏡のように静かだった。エリオットが泉の水面を覗き込むと、そこには過去の影ではなく、現在の自分が映し出されていた。泉からは彼に向けた囁きが聞こえてきたように思えた。それは自分自身を受け入れ、過去の経験から学び、前に進む勇気を持つようにとのメッセージだった。庭園での体験は、エリオットに自分自身と記憶の真実を受け入れる力を与えた。彼は自分の中にある悲しみや喜び、恐れや希望が自分を形作る重要な要素であることを理解し、それらすべてを受け入れる。この美しい庭園での内省と発見の旅は、彼に再生の力を与える。エリオットは新たな自分自身として庭園を後にし、迷宮の出口を目指す準備をする。庭園での体験を通じて、彼は失われた記憶を取り戻し、自己受容と再生の旅を経験する。長い旅の末、エリオットは記憶の迷宮を抜け出し、新たな理解と平和を胸に、再び広大な夜空の下へと歩を進める。彼の心は旅の中で直面した試練と発見によって深く豊かになり、星々の輝きはかつてないほど明るく感じられた。彼は自分がこの宇宙の一部であり、すべての生命とつながっていることを深く実感する。星空を見上げながら、エリオットは自らの旅を振り返る。迷宮の中で直面した恐れ、庭園での再会と自己発見、それらすべてが彼を今の自分へと導いた。彼は過去の記憶と向き合い、自分自身を理解し受け入れることが真の自由と平和への道であることを学んだ。この瞬間、エリオットは自らの心に誓いを立てる。
これからの人生を自分自身との調和を大切にしながら勇気と希望を持って歩んでいくことを、星々が彼の過去を照らし出すと同時に未来への道しるべとなってくれることを信じて、彼の物語はここで終わりを迎えるが、エリオットの心の中での旅はこれからも続く。記憶の迷宮を越えた彼は人生という名の新たな冒険に向けて一歩を踏み出す準備ができていた。星空の下でエリオットは自分だけの物語を紡ぎ続ける。過去と和解し、現在を生き、未来に希望を抱きながら